ハニヤ今日いい一日でしたね。ねえ、こういういい試合見れるとはね。そうですよ。平良はよく投げましたけどね。あの、なんていうんですかね、絶好調ではないんだけど、うん、でもそれなりにゲームを作っていくという、うん、そういうあの、いや先発ピッチャーとしては今年本当にいい先発をしてくれてるなと思いますよね。そうですね。でゲームはひっくり返されたんですけど、はい、中村剛也の同点ホームラン強復帰、しかもその後途中出場の岸潤一郎のサヨナラホームランで、はい、クロージングになるのはちょっとさすがに想像できなかったですよ。夢のような試合だと思うんですよね。だから復帰してすぐホームランなんてなかなか出ないんですよ。それをやってのけるやっぱり中村はすごい、はい、岸もプロ初のサヨナラホームランで見事にチームに勝利をもたらしました。あと向井葉月ちゃんがいい人でしたね。いやね、もうずっとこう見ていたかったですね。さすがにグラウンドをずっと見ててください。勝ちました。